자자 자신도 私も都会じゃ。上から撮ったらまた全然違う。そうですね。こう石垣やね。万里の長城ね。まだ万里の長城一覧見ありかねけど。万里の長城だけ。外国じゃん。まあ日本はだほとんど行ったから万里一覧だ。死ぬまでに80までの人生でそうだね、これ撮りましょう。どれ上上がろう。あ、5年ぐらいで京都のね、ちょっと二条城の真似をホームするよね。こういう部屋でね、あの大政奉還でね、大政奉還こういう畳がものすごい窓が壊れるようにファイブラーがね、あの模型がね、いっぱいある。ちょっとこれ、ああいうちょっとホームするような、あれと二条城と、うん、ぜひ、伊藤さんも本部に来てください。
琉球石灰岩って、そうですね、こんな洋画みたいなのがなんか傘かなかったのそうじゃないね、これな、うん、これだから石灰岩、琉球石灰岩、これこんなのになるやつ、あの石でこういうの作る、石じゃろ、そうそうそう、これ、これ、これ、それ、あの、首里城の花、上級でしょ、あれもみんなこれ、これを加工して、はい、これなの、こういう、全然の、あれは、そちらの花もいっぱいあるわけ、それを、掘り起こして、そうですね、後ろ、ほら、こたつだ、こっちはおかしいな、あ、これね、お茶を食べて、奥さんのところもね、いやいや、ここは招待さん、接待さん、あ、接待さん、うん、あの中国の札幌市とか、うん、あの薩摩の役人なんかを接待さん、もうでお茶を接待さんに、うん、京都に、母ちゃん、京都にあの大方やあのお茶の湯立てるとかあったじゃん、あれがね、桑の部屋が専門的に、あの豊臣秀吉のお茶のあの千の利休だろ、あれがああいうね、ちょっとやらせばね、絶対お茶のこれお茶のえ、お茶のあの、なんじゃん、徳川の何なんじゃん、家飯三代か、何代京都のあれがあったんじゃん、 あれみたいじゃん、そう言うたじゃん、二条城の大政奉還もやった、大政奉還あれだよ、一条城って言うたじゃん、他のもんじゃな、まあ広いけど、このパイプが大政奉還、日本全国の大名日本全国の一応決まってるさ、言うたら大社さんこなんと全部言うと自分が好きなことの人が一人でやってきてもらうことはない、じゃあね、沖縄の見える服じゃねえ、これはできて、また3年そうやろ、うん、これ分かったよ、こっちはないよ、これはない、私これは、これはちょっとよく分かるのがないんだから、だからまたあの日の匂いの方が全然違う、まあ、これはお様が業務した合間に休憩したらしい、そこで休憩したんじゃない、今日そうやね、これはなかったよ、これは3年迎えます、
ほかの、あ、下だ。うわ。あ、大丈夫。大丈夫。タクシーも行けるかい。僕が一人行ってくる。そうだね。ここで待ってる。そうそう、祭りあるからさ。待ってる。この家。ね。